今回は上田市にある上田城跡公園の夜桜の景色をお届けします。上田城跡公園には約1000本の桜が咲き誇り、3つの櫓に生える桜やお堀の水面に映る桜などの景色を堪能することができます。それでは夜桜の景色を見ていきましょう。名城と名高い上田城は1583年、真田幸村の父正幸が築城し、二度にわたる徳川の大軍を退けた城として知られています。この動画はフォトクリエイティブがお送りいたしました。